こんばんは。こんばんは。というわけで本日はこちらでございます。クワントロ54。はい、はい、通常クワントロというものはですね40度なんです。はいはい、54度、はい、のものです。どういうルートなんですかそれは。まあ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 、はい、味見てみましょうという日でございます。はい、はい、ときちゃん今日も行ってみよう。今日ちょっと岩ちゃんお疲れでしょう。はい、確かに。じゃあ飲んでください。まずはありがとうございます。今日はこちらをまずゆあちゃんのリアクション見てみましょう皆さん。はい、どうぞ。いただきます。じゃあちょっとね一杯いってもらって、クッとね、おいってもらって。あーおーあー異常に甘いです。えぐっえぐいでしょ。えぐっえぐいでしょ。なんすかこれ。そうなんですよ、はい。そうなんです。めちゃくちゃ甘いでしょ。しかも熱いこれ。そうなんですよ、54度あるんですけどね。というわけでね、うん、説明しましょうか。はい、コアントロ54度、まあ売ってるのがなんと1リッターと5リッターだけなんですよ。ああ。で、ちゃんと日本にも卸でありますレミコアントローさんが出しております、うん、ちなみに60度ってのもあるんですけど、はい、これですね、あの飲む用じゃないです。何用？お菓子用です。あー、54もお菓子用もしかして。お菓子用ですこれ。まあ飲めますけどお菓子用です。なんとですね、うん、エッセンシャルオイルが40度の8倍です。8倍濃いの。8倍濃いです。8倍ってなんすかそれ。もうシャーよりすごい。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 そうなんですよ。もうお菓子に少量添加で味をつけられるっていう。ああそう。オレンジの味をつけられるっていうような。うまだダメだもう。目覚めるでしょ。目覚める。すごい元気になったよ。そうでしょう。パリってした。僕これもう飲んだことがありまして、これもう驚いたんですよ。あんめーと思ってね。もう香りからすごいでしょ。そうこのオレンジの感じ、なんかねマウシムトロピカルシトラスみたいなニュアンスがいて、あれじゃない、金柑とか使ってたよ。みかん系ですよね。そうそうそう、そっち系のね香りがするんですよ。だあんめ、そう、もう強烈なの。すごいのよこれは。すごいね。これすごいんですよ。そうなんです。あ、使いどころ難しいよ。いやもうこれはまあお菓子に使えばいいんじゃないですか。っていうようなものなんですね。はいはい、用途がね、はい、書いてありまして、はい、高相性のものになります。高相性、はいはい、相性のいいもの、うん、ショコラ、はい、柑橘類、オレンジ、ライムなどの、はい、まあ香りをつけるためのこう製品、もしくは乳製品、生クリーム、チーズとか、ああそういうもの。あ、こういう感じのなんかたまにあるよね、変なチーズ。ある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 、うん、あ、それ添加するって意味ね。もう添加のものなんだ。あの相性がいいおつまみじゃなくて。あ、じゃないです、添加するんです。相性のいい添加するもの、はい、あとはカスタードクリームやガナッシュ、オレンジピール、フルーツジュレ、飴とかですね、はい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 、はい、そういうものに使いましょうというものを今日はちょっと岩ちゃんがちょっと眠そうだったんで一撃目でいったのかな。いやー、やられたね。度数の高さが全然わからないんですよ、香りからはね、うん、そうなんですよ。飲んでみてね、飲み込んだ時にこう熱くなる感じで、そうそうそう、あ、54度あるんだみたいな。口の中でも感じないよ。そうなんですよね、強烈なんで。なんせオイルが8倍なんで、エッセンシャルオイルが。ちなみにこれコアントロトニックでいつも通り作ってみたんで、はい、くっそ甘い。もうなんだこの甘さってくらい甘い。でもこう3日1週間分の糖分いってるよね。これ一杯で。そうだよ、しばらく甘いものいらないよね。いらないですよね。加水しましょうか。我々のチョイス、あなたのチョイス。皆さん、白濁がすごいですよ。すごい、真っ白白ですよ。これはすごい白濁よ。まあこんだけね、オイルが多いんで。ああ、なるほどね、はい、オイル8倍ですから白濁してしまいますよ。そして白濁したってことはさらに香りが強く出るということです。もうでも変わんないよ。ああ、もう強すぎて変わんねえんだな。変わんない。もう変わんないよ。変わんないよね。味を飲むの。
れ、うわぁ泣いてるやん。ほんと涙出ますね。泣いてるやん。震えて泣いてるやん。甘っ。いや、異常にみかんみたいな、金柑みたいな、オレンジみたいな、そういう香りがして異常に甘い。非常に甘い、はい、そして飲んでみたら急にここら辺が熱くなるなるほどと押す。それがコアントロ54度。皆さんね、あ、54度、何、ちょっとコアントロ好きだし買ってみようとか言って買わない方がいいです。お菓子用だから。おかしいですよね。うわ、怖。甘いの飲んだクソつまんなくなってんじゃん。おかしい甘さです。うわ、怖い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 。クソダジャレジジイになってしまった。やばいですから、ほんとね、買わないように。お菓子を作る人だけね、買うといいと思います。まあでもこんな量使わないね。瓶じゃないもんね。ペットボトル、ペットだよね。ペットボトル、そうそう、これペットボトル。ペットボトル、ふにゃふにゃ、ベコベコのやつだよね。そう、ふにゃふにゃだわ、これ。はい。まあ、いただいたんですけどね。おーおーおー、銀髪さんですよ、確か。え、何ちゅうも送ってきてんだっていう。カクテルベースとかだったら、いやー、だいぶ甘いぜ。だってもうコアントロトニック30でコリンズグラスでフルアップし、クソ甘いからね。ジョッキーコアントロトニックみたいな。あ、もうジョッキーコアントロトニックで30だけ入れても大丈夫ね。でも8倍ですからね。ちょっとだけでいい。うーん、バランス崩れるよね。そうだよね。だホワイトレディとかダメだよ。本当ちょっとやってみたい、ね、いや、僕サイドカーとかもダメだった。サイドカーやった？やってないですよ。めちゃくちゃ甘いよ。やる？ちょっとやってみましょうか。やってみましょうか。絶対甘いぞサイドカー。もう後悔するよ。サイドカーさっぱりしてますからね、本来はね。うん、甘いの苦手でも飲めるかなっていう。そうだね、うん、通常うちのサイドカーは、うん、グランマルニエ12にコアントロ3なんですよ、うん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 、今回はコアントロ 15いきましょう。フルーツのフランベとかに使うといいのかな。ああ、そんなんでもいいかも、ね、うん、すんげえ燃えるけど。54ですから、ね、ボーンってなる。マジで危ない。意外といいかもしれないです。キリッと冷えれば。いや。いや、こいつを舐めんなよ。でも白濁すんのかな。まあちょっとした白濁はあるだろうね。茶色だからな、うん、クリーミーな茶色になったら面白いですよね。あ。確かに。ちょっと白濁してるやん。クリーミーな色になりましたね。なったよ。私行ってみましょうか。行ってみてください。まずは、はい、いただきます。あれ。いい、いいの。やっぱキンと冷えてるからかな。甘いけどね、普通の。やっぱ香りは超いいわ。ちょっとこれ。いただきます。ああ、後味の甘さ爆発。あ、でもストレートで飲んだ時よりは全然飲めるよ、うん、飲めるけどやっぱだいぶ甘いよね、うん、後味がキリッとはしてないですね、うん、タルーンとしてる。してるね。やばー、これ使いどころないじゃんこいつ、うん、お菓子に使う。コアントロでシュガーシロップなんてレシピないもんね、ほとんど。まあないですね。もうちょい甘さが欲しいかなって時ある？なんかでコアントロを使って。ないよね。どちらかっていうとさっぱりする方に作りますもんね、コアントロを。まあ、多少そのさっぱりにほんのちょっとエッセンスで軽い甘さ、うん、そのために使いますから。ないです。これにレーズンつけてみるとか。ああ。レーズンバター系の甘いレーズンバターみたいな、はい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 、コアントロレーズン。
あ、スピリタスとかと一緒に振ったら絶対飲めるよ。やだよ。だって90度に54度はすってどんだけ強いんだよ。めちゃくちゃ頭痛くなるよ。頭痛くなる。すぐペロペロになりますね。なるよこれ。スピリタス45にコアントロ54度15みたいな。おお、ほら、おもうめちゃめちゃバチクソハードシェイクで、ね、ライム絞ってね。あ、ライム絞ってバチクソハードシェイクすっげえ飲みやすいとか言ってバーなってバーなっておがいてーなっよくない、よくないものができるというわけで、うん、おコアントロ、はい、54度とてつもなく甘い、い気をつけて、はい、皆さん使い道もないから40ですら持て余したりしますからね。家じゃ持て余すね。バーだったら持て余さないけど家じゃ下手したらねってことありますから、まあお菓子作りをね、うん、お好きな方とかに、はい、おすすめしたいと思います。はい、はい、時々今日はこの辺でまた。ありがとうございました。ありがとうございました。YouTube をご覧いただいてありがとうございます。この動画が良かったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。